もっと苦しめ。キモス、クオリベリオン、イヤいきます。クオー！勝者はすでに決まっています。なぜ開言が聞いてねえ。当然のことです。自分より弱い者に憎しみを抱くはずがないでしょう。抱くのは哀れみ。傲慢だな。それがこの私、傲慢の罪。ライオン神のエスカノール。わかった。メラスケラがほざいていたガランを倒した人間ってのはお前だろ。私に憎しみを抱いてはいけませんよ。あなたが己の開言にかかってはせっかくの戦いが楽しめない。お前案外いいやつだな。当然です。あの人でも相手にならないのか。惜しい。おやおや、金貨でも落ちていましたか。スタロッサが膝をついただと。ガードの上から一撃をもらっただけで、ありえん。ったく、ヒヤヒヤさせんじゃねえや。やっぱ、サバはいいな。この手応えを待ってたぜ。お前となら、本気で遊べるな。こがましい。何が起きたの？まさかあれはメリオダスの。いや、何かが違う。今のは
魔力抜きの純粋な力だった。つまりあれは。少しは驚いたか。これが俺の魔力、フルカウンター。あらゆる物理的攻撃を倍以上に跳ね返す。なるほど、道理で痛みを感じたわけか。さすがはこの私。ハハハハ、どこまで傲慢で面白いやつなんだよ。殺す前に覚えといてやるよ。お前の名はエスカノール。死ぬ前に覚えておきなさい。さて、では本気のあなたに敬意を表し、私も本気を出してあげますが、まずまともには死ねませんよ。まったく物騒な野郎だぜ。そんな魔力を使えば、後ろの連中はまず黒焦げじゃ済まねえぞ。バン、ペーネスの湖畔は確か南門から正面でしたよね。ああ、それがどうした。このままじゃ全員燃えちまうぞ。よろしい。言ったでしょ、まともには死ねないと。クルーエルさん。プライドフレア。獣め、一瞬で湖を蒸発させると。かなりいい攻撃だったぜ。グッときたよ。闇を展開するのが少し遅れてたら大ダメージもんだ。それじゃあもう蹴りをつけるかな。その意見だけには賛成ですよ。ブラックアウト。終わりだな。それがどうしました。フルカウンター。俺の闇がお前の太陽を飲み込んだ。つまり魔力に関しちゃ俺に分があるようだ。そしてフルカウンターは物理的攻撃を全て跳ね返す。わかるよな、この意味は。結構楽しめたよ、エスカノール。もうすぐ正午か。戦況はどうなっておるのだ。我の攻撃が通用しない。誰が決めた。我の太陽を飲み込んだ。誰が決めた。攻撃が見えなかった。こいつは一体何者なんだ。等級が今まで以上に膨れ上がってやがる。クルーエルさん、決めるのは我だ。まずい。アジだ。死ね。エスカノー。どれ、リオネスに戻ろうと行きたいが、久々にハッスルしすぎたか。リッタでも抑えきれんな。これはしばらくとどまるしかあるまい。